じゃあですね、削る作業は大体終わったので、今度は磨く方に行ってみようと思います。まず120番のヤスリですね。120番でとりあえずどんどん磨いていきましょう。はい、じゃあある程度ヤスリ掛けが終わったので、今度は240番この細い方ですね、細い方で磨いていきます。
ということでですね、一応磨き終わりました。これから一回この辺を掃除してですね、それから一度組み立ててみようと思います。それでは仮組みをしていこうと思います。まずワッシャーね、ワッシャーがあって、こうくのか、でブレードが来て、ここにこれがくるとで、今度はまたサラバネが来て、ワッシャーが来て、こうかな。これがくると、できましたね。どうでしょう、こんな感じで出来上がってます。持った感じもしっくりきますね。ここにやっぱりザグリが入ってるのがいいのかなと思います。結構いい感じにできたんじゃないですかね。さあ一応これで一回、もう一回バラしますね。もう一回バラして、それで最後の仕上げいってみますか。最後の仕上げは、これですね、この蜜ろうクリームを塗って仕上げていこうかなと思います。バラすのも簡単だからいいですよね。これはい、じゃあですね、蜜ろうクリーム塗っていこうと思います。とりあえずまずはゴミがついてないか落とします。で、少しずつ塗っていきます。こっちが塗ったやつで、こっちが塗ってないやつですね。結構一回塗っただけで違いが出てきました。塗装とはまた違うんで、もしですね、またちょっと削りたいなとか磨きたいなってところが出た時に、これであれば結構すぐ修正が効くのかなと思います。結構見た感じですね、こっちの方が色は濃いですね。濃いですが、まあまあちょっと木の部分部分によっても色が違うのかもしれないんで、じゃあとりあえずこれでですね、30分ぐらい置いて
乾かして様子を見てみようと思います。はい、蜜ろうを塗ってからですね30分経ちました。これからですね乾いた布で拭いてもう一度磨いていこうと思います。だいぶいい感じの色合いになったんじゃないですかね。もうちょっとここザグリを入れてもよかったかもしれません。近いうちにもしかしたらもう一回修正するか。この蜜ろうっていうのを初めて塗ったんですけどいいですね。これベタついたりもしないんでいいなと思います。じゃあですねこれを今度はもう一回本組組んでいきましょう。完成です。色合いもですね結構いい感じになったんじゃないでしょうか。製品であってもおかしくないような色合いじゃないでしょうか。ですねここまで作るのに要した時間としては5時間弱ぐらい、5時間か6時間ぐらいかかったのかな。こういう工作に慣れてないってこともあるんですけども、逆を言えばですね5時間か6時間ぐらいあればこれがもうできちゃうんで結構面白いですよこれ。なんかですねこういうものを作っちゃうとどうしても次はですねこれのケースとか作りたくなっちゃいますよね。作っちゃうかな。こうして本当にできてしまうとレザークラフトでもやってみようかなって気になってきますね。こうやってハマっていっちゃうんでしょうね。ちょっと何か切ってみたいとこではあるんですが、人参があったのでちょっと人参を切ってみようと思います。切れ味も問題ないですね。これだけ切れれば十分じゃないですかね。こう作る楽しさがですねやっぱりすごくあったので、もし気になった方がいたらですね一度作ってみてはどうでしょうか。このイッツマイナイフですけどもいろんなアレンジができるみたいです。今回僕は蜜ろうを塗ったんですけども、蜜ろうじゃなくてですね、ニスを塗ってみるとかワックスを塗ってみる、あとはペンキを塗ってみるってのもいいかもしれません。あとはですね転写シールとかを貼ってみたりとか、ハンダゴテでこう絵を描いてみたり文字を彫ってみてもいいかもしれません。そういうことで、今回はハンドルを削って作るナイフキット It's my knife これを作ってみました。